皆様本日は西ラジオ送信の高狩りの古式保有卒にご観覧くださり誠にありがとうございます。私たちは本日の司会を務めさせていただきます長野県立大学グローバルマネジメント学部1年生の神林恵里と和田原瑞希です。どうぞよろしくお願いいたします。それではこれから諏訪流法要術の実演をご覧いただきますが、皆様にぜひともお願いしたいことがあります。高というと強そうなイメージがありますが、実はとてもデリケートで神経質で警戒心が強い生き物です。ですから鷹の苦手なものをこれから4つ申し上げますので、どうかご注意ください。まず1つ目は犬です。犬がいると鷹は怖くて飛べなくなってしまいます。ですから誠に申し訳ありませんが、犬を連れるなってのご観覧はご遠慮ください。2つ目ははしゃいで今走り回る小さなお子様です。他は予測できない動きがあるとそれだけで緊張して飛べなくなってしまいますので、インコの皆さんは走り回ったりしないでください。3つ目は鷹は自分よりも高いところから見下ろされると怖くて飛べなくなってしまいます。なので本日は実演の相手だけはもうドリューの上にならないようにお願いします。しつこくてすみませんが、4つ目でこれが最後です。鷹は大変無いのでカメラのフラッシュの光にびっくりしてやっぱり飛べなくなってしまいます。写真撮影はご自由にしていただいて構いませんが、フラッシュは光らないようにしてやめてください。で、このようにまとめますと、1つ目は犬、2つ目は走り回るお子様、3つ目は海の上、そして4つ目はカメラのフラッシュです。じゃあ僕ここに。鷹が緊張して飛べなくなってしまうので、どうかよろしくお願いします。あれは見下ろしてるやつ。それと今回は鷹の自然のあるがままの姿をご理解いただくために生きた鳩を獲物として使用する予定です。少し残酷に思われるかもしれませんが、鷹は肉食の鳥、いわゆる猛禽類のため生肉以外のものから獲物を取ることができません。鷹匠たちは日常的に鳩を購入し、鷹匠自らが鳩を解体して鷹の餌としています。今回事前に使用するのはそうしたもともと鳩の餌として購入された鳩です。鷹の餌として購入された鳩です。また鷹の磁石としてくっついてくる。磁石みたい、磁石みたい、これマジでマジでこれ磁石みたい。おろろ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 。生きたいものを食料としていることは自然の事実であり真実であり摂理です。見た目には残酷に感じられる方もいらっしゃるかもしれませんが、この実演を通じて鷹狩りの技とかを自然界の姿を学んでいただける機会でした。していただきたくご理解をお願い申し上げます。それでは実演に先立って主催者を代表いたしまして、長野県立大学の金田一正美学長からお集まりいただきましたお客様に一言ご挨拶を申し上げます。金田一先生、よろしくお願いいたします。皆様おはようございます。本当寒いのによく来ていただきました。この松代の町の方々がまずこの中にたくさんいらっしゃると思いますけれども、それ以外にもまた観光でこちらにいらっしゃった方も多いかと思います。皆様のおかげで今日雪になるかと思ってちょっと心配していたんですけれども、なんとか、できそうだということで、これも皆様方の普段の、心がけの良さだと思って深く感謝いたします。どうもありがとうございます。ただいま紹介がありましたけれども、私はこの長野県立大学、去年
4月に、スタートいたしました大学の学長を務めております金大志と申します。どうかよろしくお願いいたします。去年1年前に私は東京からこちらに引っ越してまいりました。とても長野はいいところで、まず食べ物が美味しい、水も美味しい、空気も美味しい、もう東京に住んでるとやはり食べ物に関しては東京は貧しいですね。そういうことを改めて知った次第でございます。それから時間の流れがとてもゆったりしている、とてもゆったり流れていることで、とても人間の生活っていうのはどういうもんだということ、東京にいるとどうしてもアクセスしてしまう、そういう中でここではとてもゆったりと、本当に自分の生活を楽しむことができる、そういう人たちがこの長野に住んでらっしゃるんだなということを改めて知ることができました。特に私はこの松代が大好きで、この町はとても気品があって、これ城下町のせいだと思うんですけれども、とてもアカデミックな感じがいたします。まあ、あの文部学校その他ありますけれども、私は実は長野県立大学はこの町にあったら本当はもっと良かったのにと実は思っていた次第でございます。で今日はそれともう一つありますね。ここには佐久間象山という大変、偉い、偉人が、生まれております。実は佐久間象山というのはあの、まあ、皆さんご存知だと思いますけれども、幕末のですね、まさにグローバルな視野を持って生きた人でございます。まあ、そのために弟子の中には、勝海舟とか吉田松陰、そして、橋本早苗、坂本龍馬といった方々がみんな弟子として入ってきました。まあ、そういう偉い人にちなんで、うちの大学でも、全寮制を引いておりますけれども、全寮制の名前が、寮の名前が増山寮という名前を付けさせていただきました。これは、佐久間増山のこのグローバルな視野、それをうちの大学生にも学んでいただきたいということで、増山にちなんでつけたという次第でございます。そして今日は高鳴りということで、これはこの松島では4回目だということを聞いております。これ大変貴重な体験で、普通には見ることができません。そしてさらに言えば、昔はこれは、王様、皇帝、まあ、日本で言えば天皇または正面がやるべきことであって、今日は皆さんの中がじゃんけんであの選ばれた方々いらっしゃいましたけれども、まさにこれは普通には体験できないものだと思います。日本では日本初期の時代から、16代の天皇の仁徳天皇の時代に、大陸から渡ってきたといわれる、この長い1700年近い歴史のある、高鳴りでございます。でヨーロッパに行けばもっと古く3000年4000年5000年の歴史がある、まさに文明とともに生まれた高鳴りでございます。まあ、そういう意味であの日本で1700年続いたこの高鳴りが、世界と比べてどういうふうに独自に進化してきたかということは、まあ、比較文化論の観点でも大変、興味深いテーマでございます。まあ、今日はですね、あのそういった高鳴りをぜひ見ていただきたいということでございます。で、まあ、あのこのうちの大学がなぜ主催するのかということですけど、これはあの、まあ、日本の高鳴りの歴史、それのまあ、研究者の第一人者でいらっしゃいます、先ほどじゃんけんをしていただいたあの、日本松先生、これがうちの大学に所属しているということで、うちの大学が、主催をさせていただくということになります。それでなぜこの松代かということなんですけれども、この松代の、真田、信之ですかね、まあ、その方が、まあ、ここの城に入ってきたわけですけれども、その頃からおそらく高鳴りをされていたのではないかということで、ぜひこの地で、高鳴りをやってみたいということで、ここの場所を選んだということでございます。そして今日はですね、まあちらにいらっしゃいますけれども、諏訪流の、法要術、まあ、話す高の術と書くんですが、法要術の保存会の方々に今日は、まさにこの
鷹狩りの実演をしていただくということでございますので、ぜひ最後まで楽しんでいただきたいというふうに思います。まあ、後ほどはまた真田家の第14代当主でございます、真田ですかね、幸俊さんなんですかね。あの方は僕と慶応大学で一緒に同僚でしたので仲いいんですけれども、鷹をですねお互いに飛ばし合うという、振り返りというんですか、そのようなものがありますけれども、それをやらせていただきたいというふうに思っております。ですのでぜひ最後まで楽しんでいただければと思います。どうかよろしくお願いいたします。終わった。金田一先生ありがとうございました。長野県立大学の金田一真澄学長からのご挨拶でした。それではこれより松代城早春の鷹狩りの古式法要術の実演を開催いたします。一旦、実演の解説をする長野県立大学グローバルマネジメント学部の日本松泰子准教授にマイクをバトンタッチします。